きまつきまつげーつーきま、なんでこの歌歌ったの俺。いやー、切なケースきだよ。よし、じゃあ今回はこの女の子に話しかけたいと思います。いくぞー。はい、わあ、石原さとみやん。いや、これ石原さとみだろこれ。めっちゃ石原さとみにいやんやけど、これすっごい美人。え、ライアーゲームとか出とったりしてん、ライアーゲームとかに。待って、僕らは怪しいものじゃありません。ほら、ルナも何か言って。ルナちゃん絶対相手のことをおちょくってるよね、それね。ええ、バカ。お前唐突に何してんだよ。だってお約束かなと思ったんだもん。あれ、こんな声だったっけ、ルナちゃんの声。え、前回のパートどんな声でやんよって。だって、あ、これかな。だってお約束かなって思ったんだもん。あ、これじゃ、多分これじゃわ。お約束って初対面でそれはリスクだろ。だもん。ほら、ルナちゃん変な目で見られてるよ。俺はそんな変な目で見られてないけどさ、ルナちゃんは見られてるよ。真顔でこっち見てるぞ。お前この雰囲気どうするんだ。合コンだったら致命的だぞ。だってお兄ちゃんが何とか何か言ってとか無茶ぶりするから。一発芸を無茶ぶりしたんだじゃないんだよお前。俺のせいかよ、今のお前にとってそんなに無茶ぶりだったのか。だからって恨めし合わないだろ。新学期の新しいクラスでこういう自己紹介して損するタイプの人間だったルナちゃん。あなたたちはちょっと恐る恐る聞いてきてるねこれ。は、はい。あなたたちも人魚の歌を聞いてここに来たの。人魚の歌のこと知ってきたんじゃ、この子も。え、やっぱりお兄さんもあの歌に魅了されたの。うん、違う、よかった。それで魅了されてきたんだったら心の心は男みたいな感じになってしまうからな。この女の子こんなに美人なのに。私は子供の頃にここで育ったの。え、そりゃええってなるわ。ってことはこの旅館のことよう知っとうってことで、重要人物で、これこんなところで重要人物に出会うか。この旅館は私の母が経営していたの。私が10歳の頃に町の方へ引っ越したんだけどね。でもネットで特定された住所が子供の頃に取り壊されたはずのこの旅館だったの。そして人魚の歌はここで収録されたって書いてあった。収録って言うなや。それだとしたら人魚ともう一人誰か協力者がおるみたいな感じになってるやね。撮影者が、撮影者もう亡くなったはずの昔暮らした旅館でも確かにここにあった。私ここに来てからこれは夢なんじゃないかって思ってたの。はあ、この旅館の関係者だったのか。だとしたらなんか人魚とかなんか血縁関係とかありそうな感じがするけど、そんなことはないんかな。あなたたちは誰、どうしてここにいるの。俺は夢見てると言います。夢いる、絶対ルナちゃん自己紹介苦手なタイプや。こんなに噛んで噛んで。もう亡くなりましたが、占い師夢見みゆこの子供です。これ夢見みゆこか。夢見みゆこ、何顔なしのコスプレして出とんやテレビ。こういうタイプの人な。あなたの未来が見えます。いや、やな。てるくんのお母さんこんな人だったとは嫌だな。あ、聞いたことがある。確かテレビ番組に出てた。そうです、母には人には見えない世界が見えていました。それを夢と呼んで
人々を災いから遠ざけていたんです。夢？死者の魂はこの世に生前の記憶と似た霊的な場所を作ることがあります。死んだ後に見る夢をこの世に作り出してしまうんです。つまりこの旅館も死者が作り出した夢の中なんです。死者が作り出した夢？私たちには夢の場所がわかるんだよ。へへへへへ、思い知ったか。ルナちゃんそんなタイプの人間だった。そんなにおちょくってくる人間だった。人魚の霊が作り出した呪いの動画。あの赤い糸の歌を聞いた男性は人魚に魅了されて夢に誘い込まれてしまうんです。俺たちは霊の見る夢に吸い込まれた人々を助けに来たんです。この旅館が人魚が作り出した夢の中だっていうの？あなたたちは何を言っているの？そりゃ初対面だったらそうなるわな。でもさ、ちゃんとしたことを言ってるんだよ。テル君はルナちゃんをちょっとおちょくってきてるけど。そんなの信じられないよ。む、やっぱりそう思うよね。確かにこの旅館があるのはおかしいけど、大丈夫、私一人で行くから。一人で行くん？ちょっと待って。おい、俺にこの旅館案内しろ。おい行っちゃったね。こんな話信じるわけないよな。なんかあのお姉さん感情がない感じがするね。あんま笑ってなかったな。ああ生きてる人なんだろうけど死んどる可能性あるんかい。あの人死んどる可能、死者っていう可能性あるんかい。そうなの？え？自分が夢に取り込まれている自覚はなさそうだな。あのお姉さんちょっと心配だよ。なんかバカっぽそうだもん。ルナちゃんに言われたくない。あとをつけてみようよ。そうだな。というわけで後つけるわけなんじゃ、ストーカーなんじゃ。いや、ライトの光でさ、バレとるだろ、これ、ついとること。ついてきたこと、バッとるよ、まあ、もうちょい離れてついたり、尾行した方がいいんちゃうかな、俺は。そう思うんだけどな。しかもさ、これ、どっちかって言ったらさ、相手の方がこっちの歩く速度に合わせてきとるよね、これ。めっちゃくちゃぴったりついていてるよね。ぴったりしてるな、これ。はい、ほら、バレた。てるくん、尾行のセンスないわ。探偵とかになられんぞ、お前。高校生探偵とか夢見てないんか。どうしてついてくるの？お姉さん、本当は何しにここに来たの？まさか、二番煎じをやるとか言うんじゃないだろうね。人魚と同じことをやって自分も有名になりたいとかじゃないよね。何か探してるの？放っておいて。俺たちは人魚のいる場所を探しています。いきなりどういう反応？人魚目当てか。やっぱ YouTuber 人魚と同じ動画撮ってさ、二番煎じとして有名になりたいタイプやな。そういう再生回数稼ぎ方しようというそういうタイプの人間か。君はお前も YouTuber だったのか。きっと失踪した人たちは人魚近くにいるはずです。この旅館で育ったのでしたら人魚のいそうな場所に心当たりはありませんか？人魚のいそうな場所ってなんだ。俺は川辺とか想像するけど山奥やけんな。そんなとこないよな。滝とかあるんかな。滝とか温泉。温泉？あ、そっか、旅館やもんな。温泉ぐらいあるよな。で、温泉、旅館でさ、水があるところといえば温泉か。あの動画に映っていた場所は、この旅館の岩風呂だったの。あ、そうか。そりゃ動画で人魚がおるところに行けば、そりゃおるわなっていう発想か。よう考えたら、ちょっと考えればわかることやな、これ。そうやな。そういうことか。そこに赤い水の中でこちらをじっと見ている人魚が映っていた。
そうか、失踪した人たちもそこにいるのかもしれない。ルナ、行ってみよう。はいさー、はいさーさー、はいさー、はいさーさーさー、はいさー、はいはいはいさーさーさー。うるさいよ、ルナ。待って、私も行く。お、どうした石原さとみ。石原さとみ、いきなりついてくるとは。え、いきなりちょっと強気になってきたね。え、私も人形を探していたのとか言いつつさ、よくよく見るとてるくんのことがすごいイケメンに見えてさ、あら、イケメンみたいな感じでさ、ちょっとホイホイついていこうとしてるんじゃないの。石原さとみ、そういうタイプじゃないの。面食いじゃないの。あ、石原さとみさんにちょっと失礼になってきてる。芸能人の石原さとみさんにすごい失礼なこと言うような気がする俺。あなたも人形？どうして？何かあるんかな？お母さんと関係あるんかな？言いたくのないならいいですけど。それじゃあ一緒に行きましょう。私は三海の絵です。は全然違う。石原さとみって読んじゃってのに名前全然違うわ。のえちゃんか。みずみさん。のえでいいよ。じゃあのえさん行こう。ああ笑顔。ちょっと笑顔って言うにはちょっと遠いかもしれんけどさ、ちょっと口元が緩んだね。うん。わ、落ちた。てるくんに落ちたこれ。お兄ちゃんに下の名前で呼ばせた。あの人もお兄ちゃんのこと。ルナちゃん、そのライトの照らし方はふざけとるしか取れんけどさ、同意見じゃわ。これでちょっとノエでいいよっていうあたりさ、テル君に惚れてるなこれ。だって初対面で下の名前で読んでいいよっていうのは大体そういうフラグだぜ。みずみノエと探索することになりました。わあ、テル君いいな、両手に花じゃん。てかさ、ノエちゃんがおるってことはライト消したら、ほら来た、ノエちゃん。ノエちゃんの反応も来たぞこれ。えって、ってことはいろいろレパートリーあるんかな、ノエちゃんの方も。君じゃないよ。君は見飽きたよ。違うノエちゃんの反応が見たい。わ、大人の女性な感じの反応した。脅かさないでよ。いいな、ルナちゃんとは違うタイプの魅力がある。何してるの、冷静だな。意外と驚かんのやな、何してるのって。あら、あー、電池切れたのねみたいな、ちょっと自分でちょっと理解してくれそうなタイプやな。というわけでとりあえず3人で進んでいきます。おっ、何これ、バイオハザードやん。バイオハザードみたいな、戸の開ける習慣。え、こういうのあるんじゃ、バイオハザードやん。あっと、ノエちゃんがここに出てきましたね。いいね、ほんと美人。でも俺どっちかって言ったら可愛い系の方が好きやけん、好みじゃないんだよな、ごめんな、ノエちゃん。ここ、私の記憶にある旅館と少し違うんじゃ。昔住んでいたはずなのに、何かおかしい。夢の中だからね。人魚の霊が記憶を再現しているから、現実とは少し違うんだとは思う。はあ。人魚はこの旅館の内装を知っていたの？え？まあそうなるんか。だって記憶で旅館の中を再現してるってことでしょ？人魚はこの旅館とどんな関係があったの？それはわからないけど、俺の考察としてはさ、ノエちゃんと血縁関係があるんじゃないかなって、そんな感じがあるんやけど。お母さんとなんか関係あるんだろうかな、ノエちゃんのお母さんと。なんで近づいたのこれ。ちょっと何近づいたのこれ。右に何かあるのこれ。右に何かありますよみたいな感じで。わあ。魚の頭みたいなんいる。魚の頭みたいなのがこっち見てる。気づかない。おっと、気づいた。あ、どうした、どうしたの。え、いや、あのさ、今ここ少し空いてなかったか。空いてなかったと思うけど。お兄ちゃん、お兄ちゃん、そんなとこ聞き出せなくていいんだよ、バカなの。開けてみる。
あげるんかい。そして何もおらんのかい。なんだったらさっきの魚みたいなやつ。何、誰もいないよ。おかしいなぁ。怖いんだね、お兄ちゃん。くそ、こいつ殴りたい。散々関係ってさ、わーとかなったくせに殴りたい。顔面グーで。ちょっと気配感じ始めとんかな、てるくんが。それしてもさっきの魚みたいなやつ何だったんや、ほんとに。人魚を手下か。わあ、てるくん、ちょっと力強く引きすぎ。やりすぎ。力の制御できてないわ。ここ、立て付けが悪くなってたみたいだね。さあ行くぞ、どんどん。まださ、化け物がさ、正面から襲ってこんだけましな感じになってくる。正面から襲ってきてさ、次の日みたいに逃げたりせんなのだろうかなって。地獄のチャイムとか、おっ、まだこういうちょっとさ、寂しがり、恥ずかしがりやみたいな感じになってますが。ここにおる、この旅館の霊は、みんなそんな感じなのかな、恥ずかしがり屋なのかな。てるくん、さっき、人魚の歌は男性を魅惑するって言ってたよね。ええ、テル君も男の子の金に大丈夫なの？もしかして霊感で誘惑を跳ね返す力があるとか？いやーそれは、いや、テル君はもしかしたらさ、童貞すぎてさ、あんまり女の子に、女の子のことはあまり見てないタイプなのかもしれないよ。お兄ちゃんを私と赤い糸で結ばれてるの。妹、何を言ってるんだ。てか赤い糸、まさかてるくんそれを教えた、それ吹き込んだな、ルナちゃんにそれ吹き込んだな。え、それえってなるわ。だから誘惑されても人魚には見向きもしないんだよ。明日のもなただよ。そう、そうなんだね、ルナちゃん。ああ、これ絶対のえちゃんてるくんに対して嫌な目で見始めるわ、これ。今度、ノエさんって言ったらさ、ノエって呼ばないでとか言われたりするんだろうか。あなたは、あなたにはノエって呼ばれたくないわ。ちょっと変な目で見られ始めるか。おっ、ちょっとアイドル、アイドルぞ。なんか見るんじゃん、見えるんじゃん、見えるんじゃん。おらんわ。進め。どんどん進め。おっ、これは次の日の頃からも散々聞いてきた効果音だが、何かおるのか、何かおるのか。あれ、ノエちゃんおらんようになっとる。あれ、ノエさん、お、どうしたん。待って、そこの客室に誰かいるよ。え、ちょっと、え、霊感とか感じてる、なんだこれ。え、誰これ、なんかゴイラみたいな、このゴイラみたいな、何、人魚に引きずり込まれた人か。ん、ゴイラやん。やっぱゴイラやん、こんな。なんでゴイラを、違うな、おばあさんだ。俺にはゴイラにしか見えんわ。近くの動物園脱走してきたんかな。なんでおばあさんが。え、生きてるの。いや、霊かもしれない。え、話しかけてみよう。だ、大丈夫なの。あ、危ないんじゃない。俺が話します。え、てるくん、まさかゴイラ語とかできるの。ゴイラ語。うほほほやだなぁ。てるくん、ゴイラ語とかができたら嫌だなぁ。この旅館のことが何かわかるかもしれない。というところで今回はこの辺で終わりとさせていただこうか。次のパートでてるくんがゴイラ語を話します。というわけで皆さん、仕上げ。うほ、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 うほ
おほほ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 ほ